富永小由美です。ポジションはセッターです。何でも好きなんですけど、餃子が一番好きです。嫌いな食べ物は何もないです。好きな言葉は感謝です。今までたくさんいただいたファンの方からのお手紙と、あとは結婚する時に義理のお母さんにいただいたお着物が宝物です。最近SNS や YouTube でお笑い芸人の方で光るママっていうママさんバレエをやってるお母さんのネタをやってる男性の方がいるんですけど、その光るママがすごい好きでよく見てます。私はセッターというポジションなんですけど、トスを上げるだけじゃなくて攻撃に参加するっていうのが特徴なので、そういうところを見ていただきたいです。いつもご声援ありがとうございます。上尾で活動するバレーボールチームとして上尾の皆さんにたくさん応援してもらえるようなチームになりたいと思います。今後とも応援よろしくお願いします。